はい、どうもこんばんは、コアと着ぐるみです。今回の動画はただいま開催中のセレクトボックスの中より、どうしてもねどうしてもこの粒をちょっとスキルレベルを上げたいという粒がございまして、ちょっとね我慢できずにもう引いちゃおっかなって思っております。はい、というのも、どの粒かと言いますと、もう皆さんお分かりですね。はい、キャベミさんです。はい。まあね、ちょっと最近、キャベツミッキーチャームの、動画を何本か上げさせていただいたんですけれども、ちょっとね、楽しくなっちゃって、少しでもね、スキルレベルを今回のセレボで上げたいなと思って、で今回引くことにしました。で、私のキャベツミッキーなんですけども、ただいまスキル 4-25% です。これをねとりあえずスキル5になるまで今回引いていきたいなと思っております。スキル5にするためにはあと6体必要なんですけれども、はい、ただいま私のセレクトボックスの中身はどんな感じかと言いますと、こちらでございます。はい、全12種類のうち、5体がスキルマックスなので残り7体排出されるということになります。で、単純計算でいくとね、必要なキャベツミッキーが6体、そして排出されるのが、7体ですね。で、1体あたりの確率が 14% ということで、単純計算でいくと 6×7 なので42体引けば、マックスにはなると。で、42×3 万コインで、なんぼ126万コインを、まあ予算として使えば、まあマックスにはできるんちゃうかなと、思っておりますが、できる限りね、少ないコインで、キャベミさんスキル5にしたいと思いますので、さあ、一体何コイン使ったらそこまで到達できるのか。結構セレボってね、偏る傾向があるので、はい、早速、引いていきたいなと思っております。とりあえず、いっちゃん最初大事やからね、7分の1。さあ、キャベミさん、お願いします。おー一発目からありがとう。もう、おきに、もうあと5体、残り5体、さあ、2回目。はい、お願いします。はい、ワンパクシンバ。はい、ワンパクシンバもね、非常に低スキルでもね、優秀な粒なんじゃないかなと思いますが、はい、3回目。はい、フレット。はい、もうスキル3-25%。残りのね、6体に関しては、そこまでね、スキル上がる。あ、6勝お来たよ。キャベツミッキー、ありがとう。残り、4体かな。はい、どんどん行きましょう。はい、黒ハザ。はい、残りのね、6種類に関しては、ほぼほぼスキルレベル低いんです。ほんまに。はい、フレット、もう、ヨーデルね、2体目。はい、どんどん行きましょう。残り4体かな。はい、キャビミさん、お願いします。はい、イチゴミニ。はい、ありがとう。イチゴミニもね、非常に、可愛いしね。可愛いよね。はい、キャビミさん、お願いします。はい、フレット。フレットもヨーデルな、3体目。はい、この子もね、スキル4になりそうな感じですよね。はい、どんどん行きましょう。キャベミさん、よろしくお願いします。来た！すごない？もう3体目。残り3体。ここまでね、多分6回ぐらいしか引いてないよね。50%。すごくない？はい、探検家スクルージ。探検家スクルージもスキル5にもしかするとなるかもしれない。確率通り行けばね。はい、お願いします。クロハウザー。クロハウザー、ドーナツの子よね。ズートピアのね。はい、フレットもヨーデルな、もうスキル4になったわ。はい、ありがとうやねんけど、キャベミさん、よろしくお願いいたします。はい、イチゴミニ、かわいい。かわいい、かわいいんやんけど、今回はね、キャベツミッキーが欲しいんです。よろしくお願いいたします。はい、フレット、ヨーデルな、フレット。はい、スキル4の。14%よね。これ、まだ出てない粒って何やったっけ？カブト、おー、来たー！あと2体、これ結構早いペースでクリアできそうな気がした、来た。はい。何やったっけ？増えたもん。よう、出るなあんたもな。ありがとうやで。そうやけど、キャベツミッキー。まだ出てない粒って何？カブトグーフィーとかかな？
あとはみんな出たクロワフザーもスキル4になりました。ありがとうございます。はい、とりあえずキャベツミッキーあと2体。あんまりコイン使いたくないね、ほんまは。クロワフザーもありがとうのやねんけど、あんまりね、実はね、そこまで使いたくないんです、コイン。はい、クロワフザー。はい。この子もね、多分そこまで多い積む数じゃなくてもマックスまでいけそうな気するけど。はい、スクルージ。スクルージもあと1体、あと1体でスキル5なんかな。はい、お願いします、キャベツミッキー。はい、フル、もうヨーデルなあんたも、もうスキル5にもうちょっとでなってしまうわ。そう、キャベツミッキーなんです今回。はい、お願いします。ガブとグーフィー、ガブとグーフィー。そうやね、まだ出てないつむカブトグーフィーやったね。もうこれで一周したかな。いちごミニありがとう。いちごミニかわいいなあんたもな。はい、ただキャベツミッキーなんです今回は。はい、カブトグーフィーはい、スキル3になりました。ありがとうございます。そう、かっこいいしね、音楽もかっこいいつむなんですけど、はい、今回はキャベミさんなんです。来た来たよキャベミさん。あと1体、あと1体、これ結構予算よりだいぶ抑えめでいけそう。おお、来たー結構これいい方じゃない。ね、嬉しいわ、ありがとう。おかげさまでスキル5にすることができました。ということで結局使ったコイン数で言うと78万コインかな。ってことは26回で達成やし、26÷6 やから、6÷26か。やから20% 以上やね、20ちょっとかな。はい、おかげさまで予定よりね、だいぶコイン使わずにスキル5まで持ってけることができました。こちらのね、ツムの使い方については別動画でちょっとご紹介させていただいておりますので、そちらの方もね、よかったら見ていただければ嬉しいなと思っております。概要欄に貼っておきますので、ぜひぜひよろしくお願いいたします。というわけでございまして、今回の動画はキャベツミッキーチャーム、はい、こちらをスキル5にしてみたというガチャ動画でございました。最後まで見ていただきましてありがとうございました。今回ね、キャベツミッキー何度かスキル5にできて、結構嬉しいですというわけで、もしよろしければチャンネル登録、グッドボタン押していただけたらめちゃくちゃ喜びますので、はい、もっともっとね、みんなとも仲良くなりたいなと思っておりますので、よろしくお願いいたします。それでは今日誕生日の人、めでとう、コアとキグルミでした。